まさし、この企画書、言ったところが直ってないじゃないか。すみません部長、すぐに直します。そのセリフも聞き飽きたよ。何度目だと思ってるんだ。ったく、この無能が。会社にうまくなじめなかったため、上司にはいつも怒られ、今では無能と陰口を叩かれている。今日も疲れた。早く帰って寝たい。でもな、無能な俺に愛想を尽かしたらしい綾音は、ここのところ冷たく、夕食さえ作ってもらえない日々が続いている。なんとか綾音の機嫌を直さないと、離婚になりかねないからな。ただいま。ん？佐伯さん、なんでうちに。どうしてどうして。あなたがこんなにうだつの上がらないサラリーマンだとは思わなかったのよ。 F の社員だから結婚したけど、佐伯さんの方がよっぽど素敵だわ。すまない、マサシ。こういうわけだから、私とは離婚してちょうだい。そんな急に。綾音に離婚を突きつけられた翌日、会社に行ったら俺の席がなかった。佐伯さんに聞いたら、無能の俺はクビにされてしまったらしい。F 社は俺に向かない会社で、綾音は俺にはもったいない嫁だったのかもしれない。こうして俺は全てを失い、行く当てもなくなってしまったのであった。これからどうすればいいんだ。大丈夫ですか？あまり。ハイヒールが折れてしまって、歩けなくて。よければ俺が靴屋か修理屋まで背負っていきますよ。そんな。ああ、そうですよね。見ず知らずの男なんかに背負われたくないですよね。すみません。いえ、そうではなくて、あなたのご迷惑になってしまうのではと。俺は大丈夫です。どうせ暇ですから。ん？さあ、じゃあ乗ってください。すみません、よろしくお願いします。はい、じゃあ行きますよ。お待たせしました。どう？似合っていますか？はい、とっても。では、俺はこれで。すみません。お腹は減っているんですか？はい。お礼をしたいですし、一緒に食事しませんか？でも、会ったばかりなのにいいのかな？そこにいいお店があるんです。さ、行きましょう。着ているものもブランドだ。店に向かう途中で聞いたところによると、彼女はさやかさんといってデザイン会社を経営しているらしい。会社といっても私一人なんだけどさ。と笑っていたけれど、すごいことだと思う。うわ、こんなに豪華な料理食べたことない。お時間取ってもらっちゃってありがとうございます。気にしないでください。どうせ暇人なので。暇人？一人ぼっちでいるのが限界だったのだろうか。俺はつい初対面の女性に身の上話をしてしまった。妻が部長と浮気したこと、その部長の策略で会社をクビにされ、家からも追い出されたこと。なるほど、災難だったわね。はい、情けないことですが。でもちょうどよかった。まさしくん、うちの会社に来ない？それはありがたいお話ですが、でも。うちじゃ不満？そうじゃなくて、どこの馬の骨ともわからない奴を雇っていいんですか？私を助けてくれたわ。それ以外に何が必要だっていうの？私を助けてくれる、そういう人材が欲しかったの。でも、今は住所不定なんです。だから迷惑をかけることになってしまうかと。なんだ！そんなことなら、私の家に来ればいいわ。は？私の家は広いし、部屋も余っている。それに私、家事が苦手なのよね。だから、手伝ってくれると嬉しいわ。こんなうまくいっていいのだろうか。ダメかな。いいえ、まさか。さやかさんのところで働けて、一緒に住めるなんてとてもありがたいです。なら決まりだね。さやかさんは2歳年上なだけなのに、会社の社長をやっていてすごい。俺もさやかさんの役に立ちたくて一生懸命働いている。デザインに適性があったのか、 F にいた頃よりも仕事が楽しくて仕方ない。まさしくん、今日のプレゼン資料のコピー。それでしたら4部すべて終わっています。ありがとう。まさしくん気が利くから来て。
てくれて本当に助かってるよ。そんな、俺こそ入れてもらって助かっていますから。じゃあこれ終わったら一緒に昼食に行こう。はい。まさしくん、コーヒー。こんな時間にですか？また眠れなくなりますよ。だってあの案件早く済ませたいんだもん。だからって徹夜が続くのは良くないです。俺が資料作っておきますから、今日はちゃんと休んでください。まさしくん、お母さんみたい。さやかさんがいつまで経っても安心させてくれないからですよ。じゃあ寝るけど添い寝してよ。え？だって仕事のことが心配で眠れないよ。さやかさん、眠いと子供みたいにだだこねるんだよな。そこが可愛いんだけど。わかりました。寝るまでそばにいますから、これでいいでしょう。うん、じゃあ寝室に行こう。今日はこれを郵便局に持って行って。ん？あ、まさしさん、久しぶり。あやね。離婚して以来だね。嫌な人に会っちゃったな。ねえまさしさん、私とやり直してくれない？は？佐伯さんはどうしたんだよ。ああ、佐伯さんね、年上すぎるし浮気者だからとっくに振っちゃった。振っちゃったって、そんな簡単に。俺があれだけ悩んでたってのに。ねえ、やり直しましょうよ。新しい会社でうまくいっているんでしょ。なんだか前よりかっこよくなったし、まだ私のこと忘れてないでしょ。いや、俺は。まさしくん、これも郵便だってこと忘れてて。って、どなた？俺はこの人が好きだから、あやねとはもう付き合えない。さあ、さやかさん、行きましょう。あの、まさしくん、さっきの。さやかさん、ちょっとお話いいですか？はい。さっきのことだよね。今度の案件のことで、F 社と取引を始めるんですよね。え？なんだ、仕事の話か。ああ、そうそう。担当は確か佐伯って人で。実はそれに関してお話ししておきたいことがあるんです。ん？俺は佐伯がどういう男かについて話した。それで俺もいろいろ彼の元で働いていた時困っていたので、一応お耳に入れておこうかなって思いまして。何か困ったら言ってください。なるほどね。よし、そんなうさんくさい担当者願い下げよう。もともと F 社の条件あまり良くなかったから、取引しないことにする。いいんですか？俺の個人的な意見なんかで決めちゃって。もちろん、私たち二人の会社だもん。二人で考えていこう。ありがとうございます、さやかさん。そんなさやかさんだから俺がさやかさんと公私ともに楽しんでいる間、風の噂で聞いたのだが、佐伯さんはうちとの取引が中止になったことで地方の事業所に左遷されたらしい。さらに不動産屋から連絡が来て、あやねがローンを払えず自宅を追い出されたと聞いた。無職の彼女がその後どうしたのかはもちろん俺の知るところではない。というわけで、なんか二人とも大変みたいです。でもよかったんじゃない？まあそうですね、復讐は果たせたかと思います。でもまだ終わってないことあるよね。そんなことありましたか？佐伯さんのこともあやねさんのことも片付いたと思うんだけど。もうまさしくん、鈍感なんだから。そうだ、さやかさんとの関係。俺はさやかさんのこともう知らないもん。そんな。ねえ、一緒に来てよ。また子守歌歌ってくれる？もちろんです。